距離と同様に基本的に散歩に適した時間はありません。気分転換やリフレッシュが目的なので、何分間歩くといった時間の目標は無理に立てなくて構いません。自分のペースで歩き、休憩を取りつつ余裕を持って散歩を楽しんでください。周りの状況を楽しみながら歩いていると、気がつけば結構な時間が経っています。家の近所を散歩するのであれば15分、30分から1時間を目安にすると歩きやすいかもしれません。短時間でも外に出ることでリフレッシュすることができます。ウィンドウショッピングで歩き回るのも散歩の一つです。気になる場所で足を止めたり、好きなお店まで歩いたりと、気がつけばウォーキングでは達成できなかった時間も散歩ではあっという間に過ぎてしまうのです。ちなみにウォーキングの時間では早歩きで20分が目安とされています。